ねえねえ、気に入ってランウェイまでしちゃったこのファン付き作業着を紹介するね。暑すぎる最近の夏はこれで乗り切る。風すごいっていうか、おでこつるてかすぎだろう。これマジで涼しいです。熱中症って何？ほぼ台風の中。風の強さ伝わりますか？前髪で伝わる？何より軽い。みんなこれは1枚持っておこう。次回氷のベストを着るの巻。